今日のテーマは神様が語ってくださるってことですけど、まあ、神の声を聞くことができるですけども、まあ、神様の声を聞くことができるけど、神は語られるっていうことをですね、信じてるってことですね。で、十字架を信じた私たちは誰でも神の声を聞くことができるし、神様は誰でも語ってくださるんですね。ところが結構私たちは神は語ってくださると信じているんですけども、私に語ってくださると信じていることは方は結構少ないんですね。特別な人に語ってくださるとかね、で、私に語ってくださると信じている人でも、私が調子のいい時は、よく祈っている時は、聖書をしっかり読んでいる時は、献金たくさんしている時は語ってくださると信じててですね。例えば先週はちょっと聖書を読めなかったと、で、今日は献金はじゃらせんしかないと、そして、ちょっとあんまり調子よくないという時は、まあ、教会に来て後ろの方に座ってですね、別に教師に座ってる人はそうってことなんですよ、後ろに座ってですね、そして思うわけですね。ああ、今日はちょっとあんまりよくわからんだろうなって。これは違うんですね。神様は私たちがどうであれ語ってくださる、私分かるように語ってくださるってことなんですね。例えば今8人私は子供がいますけども、まあ、一人一人今の状態が違うし、同じ人でも調子のいい時もあれば悪い時もあるわけですね。私との関係がいい時もあれば悪い時もあるわけです、どの子にもね。で、その時に、まあ、調子のいい子はですね、別にもうストレートにすぐにものを言えるわけですけども、私との関係が悪かったり調子が良くない子には一言言うのにもやっぱり考えて気を使うわけですね。まあ、ちょっとお金がある時はジョイフルに行こうとか言ってですね、ジョイフルのかき氷を食べながら、ね、ちょっと元気になってで、そこからですね、まあ、外堀から攻めていって最後に核心に迫っていくわけですね。で、私は罪人で欠けだらけの父親で不十分なんですけども、それでも話せなきゃいけないことがあるときや何か語りたいときはそうやってコミュニケーションを取るわけですね。まして十字架に一人子のイエス様をかけるほどに私たちを愛してくださった真の神様は私たちに語りたいと思っていらっしゃいますし、私たちが調子のいい時だけではなくて調子が悪い時も語ってくださる方です。私たちに言葉をかけてくださる方ですと信じているからなんですよ、と信じているからなんですよ、ね、そのために何かをするかではなくてと信じているからなんです。神様は今日はちょっと調子が良くない、でもこんな時こそ神は語ってくださると信じているからと、信じている人時に格好で書きを受けることができるんですね。で、神様は語ってらっしゃるんですけども、信じていなければ語られている声が聞こえなくなるんですね。だからそこがすごく大きな鍵です。だからぜひ皆さんね、神様は私たち一人一人に語ってくださる、私に語ってくださる、私皆さんのことね、で、私が分かるように語ってくださる、私の調子がどうであれその私に分かるように語ってくださると信じてください。で、その時にね、まあ、基本は聖書を通して語られたり、思いのうちに語られたり、もちろん吟味が必要ですよ、予言を通して語られたり、摂理を通して語られたり、ね、天使を通して語られたり、天の使として語られたり、まあ、いろんな方法で神は私は分かるように語ってくださる。例えば今日礼拝に来て賛美の中で触れられたり、あるいは聖餐の時に触れられたり、献金の時に語られたり、メッセージで語られたり、メッセージの時に寝てるとその夢の中で語られたり、いろんな方法で神は語られるわけですね。それは信じてる人には神は語ってくださるんですね。主に期待してほしいなってことをね、思います。はい。